皆さんこんにちは。旅するアーティスト、たりきペインターの地球です。今日は、今後のねことだったりとか、まあそうですね、熱海にいる間、まあ、5月10日まで行く予定なんですけど、その今後の予定、その後についてとかいろいろ話していきたいと思います。決まってきつつあることもあるんでね、その辺も含めて、はい、話していきたいと思います。はい、では今後のことについてね、少し話していくといきたいと思いますけども、まずそうですね、今日、まあ今日というか、そのもともとね、何日か1週間ぐらい前かな、ちょっと、北海道のね、まあ、ニセコっていうところの、ホテルのですね、まあ事務の仕事になるんですけどね、と一応、まあ、派遣会社を通してちょっと応募してですね、でそのまあ今日ですね、一応その連絡を取り合っていたんですけども、現地のその向こうのね、先方の、方から、会社の、担当の方からですね、連絡が来て、まあ電話面談みたいな感じでね、いろいろとまあ今までの僕のね、やっていた仕事のどんな感じのことをやってたかとかですね、現地ではこういうことをやりますよみたいなのを一応、まあそうですね、すり合わせというか、そういう説明をね、まあ総務の方、まあ、ちょ今回事務になるんで、その総務の担当の方と、その後また別の時間にですね、支配人の方から電話いただいて、話してたんですけど、まあ一応連絡、結果はね、明日の午後かな、もらえるようなんですけども、まあ話した感じというか、まあ向こうもおっしゃってたんですけど、ほぼほぼ多分そこで、まあ、決まりそうな感じで、まあ5月の中頃かな、16ぐらいからですかね、から7月いっぱいまでっていうことで、一応2ヶ月半ぐらいですかねの予定で行くことになりそうなんですよ。まあよっぽどじゃなければ落ちないとは思うんですけど、まあ向こうもそうやっておっしゃってたんでね、うん、大丈夫とは思うんですけど、まあそんな感じで、で、まあ今のいる熱海は一応10日で、5月10日で終わりなんで、まあその翌日にはもう出て、まあどうしようかなって感じですね。東京にその日一泊するか、まあ急げばね、飛行機でね、そのまま夕方ぐらいの着く飛行機で、北海道行くことできるので、ちょっと今考え中なんですけど、まあ、東京でね、ちょっとこう、寄ろうかなって思うところもなくもないので、まあ、そうですね、そこをちょっと今考え中です。もし、東京寄る場合は1日だけね、一泊して、まあ11日に一泊してから翌日出ると、まあ安く抑えたいんで、あれですけどね、 LCC で乗るんで成田まで行こうかなみたいな。まあでも成田って言ってもね、まあ浅草あたりから1000いくらとかで行けるんで、そんなに時間もかからないし、安く行けますし、うん、あんま羽田行くのとそんなにすごい変わるとかではないんで、まあいいのかなって感じで、ちょっと行ってみたい気もしますしね。成田からその都内にで行ったことないんですよ、実は。成田自体はその、なんだろう、沖縄行ったりとかね、そういう時によく使ってて、まあだから出たことないんですよね、成田経由でね、飛行機乗った時って。なんでちょっと、それも面白そうなんで、ということで、感じですね。そういう感じで、考えてます。だから北海道ですね。まあ、ちょ、明日またね、そのお話、どうかな。明日、まあ、昼過ぎに、これ撮るんで、その時に連絡が来てるかどうかちょっとわかんないんですけど、まあ、わかっていれば、ここでも話しますし、わかんない可能性もあるんで、まあ、その翌日かな、明後日かな、の可能性もあるんですけど、まあそこで一応正式に決まったよみたいなのは言えるとは思います。なのでまあもし決まったらね、北海道でにいる方で、まあ会える方に会いたいなとか思ってますし、一応、あれですね、そのかかりつけの先生のところにも、
2回ぐらいはいけるのかな。ちょっとかかりたいとは思うので、病院行きたいとは思うので、うんですね。まあ、4泊ぐらいはしようかなーって感じですね。まあ、それかもしくはね、予定、小樽一泊とかでもいいのかもしれないですけどね。ニセコ方面行くんで JR で向かえますからね。まあ、ちょっとそこも考えつつって感じですね。小樽もね、坂の町学者、とことこそですね、寄りたかったりもするので、坂の町喫茶室があるんでね、寄れたら寄りたいなと思うので、ちょっと考え中です。まあでもね、誰かまた、近くの友人だったりとか、会えたらいいなとか思いますね。せっかく北海道行くんでね。その後まあ、8月はね、結構、なんていうか、自由に動けたらいいかなとか思ってたりするんですけど、なんかをするか、もしくはもうちょっとこう、北海道のどっか、もっと地方というか、行こうかなとか、1ヶ月ね、まあ寒くなる前でのぐらいの間ですかね、8、9とかで、もしくは8月だけとか、で、どっか行ってでもいいかな、みたいなのもちょっと思ったりはしております。うん、あ、で、今のね、熱海のでの、まあ、バイトの状況なんですけど、ちょっとまあ体調もね、あんまり良くなかったりしてたので、まあ、職場の人に相談してね、今こういう状況でっていう話をして、できるだけ、その人がまあね、これから新しく入ったりすると思うんですけど、なるべくちょっと、ね、シフトも減らしてもらえるとありがたいですって言って、まあね、やめちゃうわけにもいかんので、まあね、一応そうやってお話をしたら、まあだいぶ減らしてくれて、まあ今月は、明日出て、で、明後日休み、で、その次の日出て、また休みみたいな感じで、そうですね、一日おきに行ってるみたいな。で、今月あと3回。で、5月に入ってからは、ちょっと10日間のうちも、出るの3回です。めっちゃびっくりなんですけど、まあね、その分ね、もちろんね、稼げないは稼げないんですけど、まあでもね、一応、食事、まあ、まかないって言っても弁当支給なんですけど、と、まあ、ね、寝泊まりするとこあるだけでも、まあ違うので、まあ、あとはね、せっかくなんで、その間、身支度もしつつ、また湯河原行ったりとかね、もうできるかなと思うので、ちょっとこう、のんびり、まあ、あと、熱海で見たいとこってあるかっていうと、ちょっとパッと出てこないんですけど、もう少しこう熱海を深めるか、まあ、隣町行くか、まあまあね、マナンドルとかもちょっと面白そうだなとか思いますし、はい、ちょっとこう、行ける、せっかくなんでね、これも何かの、チャンスというか、ありがたいですよ。だから、その分ね、あんまり、まあ、なんていうか、療養というか、思ったりね、休めるんで、かなり助かります。なんで、まあ、そうですね。あんまり、まあ、お金かからんで行けるとこというか、散策できるとこ、歩いたりとか、まあでもね、坂の上にあんまり歩いてもらえない。まあでもバスでちょっと回ったりとかね、いろいろちょっと考えて、ね、行こうかなと、もうちょっとこう、YouTube も面白いとこで、ね、紹介したりとかできる可能性もあるんでね。そうしていけたらなと思ってるんですけど。はい、そんな感じでおります。いやーなんか、まあ、それもね、願えば叶う力じゃないんですけどね。いや、こうしたいなってか、まあ、もっと休めたら、みたいな。なんか新しい方が2人ぐらいまた入るらしいので、まあ、ちょっと入れ替え、ね、連休明けまでの人もいるので、ね、そういう風に人を入れてるみたいなんですけど、思ったより休めたので、よかったです。そうですね。なんで、まあ、はっきり言うともう、ね、なんですかね、もうちょっと職場にね行くだけでなんか調子悪くなるみたいな現象というか、まあそうなっちゃうとダメですよね。まあ今そういうモードに入っちゃってるんだと思うので、一応まあ仕事自体はなんとかやってますけど、まあ今まああまり長くいるべきではないんだなっていう、そのいるべきではないというか、この熱海にいるのが悪いというよりは、まあそこで働くのがね、あんまりね今もう合ってないんだなっていうのは分かってますし、まあでもね、途中でなんか出ちゃうのもあれなんで、まあちょうどいいんじゃないかなと思います。まあこっちには一応10日までは、5月10日までは行って、で、まあ、いる間、やりたいことをやって、
ちょっとだけ働いてみたいなのができるので、はい。ですね。うん。まあ、なんで、そう、その後どこ行こうかなとか、どうしようかなみたいなのを考える時間をたくさんもっと持てるなっていうのはありがたいですし、うん。あと、こう見たいものとかね、動画とかも見たりとか、いろいろちょっとこう自分のね、趣味というか、まあ絵もそうですけど、うん、いろいろとそういう時間に当てれるかなとは思っているので、よかったなと思ってます。そんな感じですね。ちょっと自分のもっとね、向き合う時間に使えるかなとか思ってますね。もっと北海道行ってからどうしようとかね。まあ、今後のことをもうちょっと考えるとかね。いろいろできるんじゃないかなと思います。ということで、今日はこの辺で終わりたいと思います。旅するアーティスト、タリキペインターの地球でした。どうもありがとうございました。